クロノトリガー振り返りの3回目になります。今回も、のんびりゆるゆるとクロノトリガーを、振り返りたいと思います。で、今は、危機的な状況だったマールを、助けて、で、一段落しているところなんですけども、次の展開に行くには、一度その現代、要するに建国千年の世界に戻らなければいけないというところです。で、もともとこの世界に来た、このトゥルース村の裏山のゲートのところまで戻り、ここちょっと分かりにくいんですが、ここのところから右に行くと、そのゲートのあるところに、ちょっと分かりづらいかもしれません。
今何をしているのかというと、ここにいるいた猫が、この女の子の猫かもしれないということで、捕まえる方法があるんじゃないかと思って、いろいろやってみましたが、ダメそうなので、諦めます。で、ガルディア城に戻ると、クロノが、マールを誘拐したと言われて、裁判になる。で、この裁判の時に、先ほどの女の子とこの弁当、これが影響しています。で、この弁当は、食べてはいけませんということのようThank you.
クロノたちは、現代で追い詰められて、ここ今ハテナとなっていますが、未来の世界に来てしまいました。で、クロノトリガー振り返りの3回目はここまでとします。